ウィロード第1節1戦目福岡ソフトバンクホークス対バッターボックスにはゲレーロが入っています。さあ2アウトにはなりましたがなおもチャンスが続きます。今度はしっかりつなげてます。バッターヒットになった。ホームに送球、ランナーが止まりました。2アウト満塁です。打順は8番藤井。2アウトになっています。厳しいところに決まりました。ストライクです。バッターファーストの横抜けました。2アウトランナー1塁。2番バッター山崎、フォアボールのランナーが出ています。初球は際どいところに来ました。ストライクです。ストライク、いいところ投げてきますね。はい、ノーボールツーストライク。バットに当たりません。三振。まず一つアウトを取りました。ワンアウトランナー一塁。試合を制したのはソフトバンクホークスです。